するしない。どうも、ひなたあいこです。あたたたるなです。河野直哉です。今回のするしないはもうね、目に見えて人数が多いこの宗教の T シャツということで、久々のおいっ子かなたくん登場です。かなたこんにちは。して、こんにちは。こんにちは。はい、笑っております。かなたくん、はい、今イヤイヤ期満載中の2歳児です。かわいい。パチパチできる？もうね、すごいいろいろ言葉を覚えたんですよ。おう。で、話してるのも変なんですけど、私の横誰だよって感じですね。おう。これ、はい、はじめまして、かなちゃん、この人誰？ママ。そう、ママということで、私の妹、チャッピーが初登場でございます。身内をどんどん売り出していくみたいな。ママも出た。はじめまして。ママ好きなんで。あ、ママ。おばちゃん終わりです。さあ、というわけで今回はね、またあの身内を犠牲にして、はい、動画の再生数を上げていこうという作戦に。かなちゃん、久々。1歳の時にさ、みんな動画見てくれました？見たよ、なんかちゃんったやつね。こうやってやってパンってなったやつ動画ね。ママ、ママね。そのね、おいっ子が今回また久々に登場ということで、はい、はい、かなちゃん、保育園行ってるんだよね。うん。最近はもうパーシーのおもちゃもひたすらね。うん。ね、連結とか言うんだよ、すごくない？連結？連結言うのは多分一式前だから。すごいな。連結言うのは多分一式前だからね。ね、連結、連結取りに行ってくれるから多分。はい。母ちゃん、パーシー持ってきて。パーシー、どこにいるの？パーシー。はい、こんな感じでね、もう必死に遊んでおりますが。はい。で、今度ね、うん、私の妹、うん、どう？似てる？似てる。めっちゃ、あれね、声がね、もうそのまんまなのよ。三姉妹全員、一度もまだ喋ってないからね、この動画。チャッピー、私、喋っていいよ。大丈夫で。私の妹ね、美容師やってて。うんうんうん、うん、はい。で、かなたくんのお母さんなんですけど。はい。ママがいいのね。ママ。すげえママっ子でしょ？うん。ママ大好き？あー、ママ好き。かわいいね。今回ね、長野に来てもらったんで、この2人もね、登場していただく。戦ってる、戦ってる。やべ、先生。なんだ、河野さん、河野さん言える？すごいね、もうすでに誰には厳しくしていいか分かってるんだよ。一番下ってもうバレてるからね。そう、バレバレだね。あーちゃん、今日も動画だけど大丈夫？いけてる？大丈夫？何やってんの？何？無理だ？無理だ。でもチャッピーは今日初対面だったけど、うん、美容師っていうのはうなずけるぐらいすぐ懐に入れたもんね。まあ多分今日一番喋ってるもんね、一瞬ね。確かに。正直なこと言っていいよ、河野さん。河野さんのことをなんか年相応に見えないって言ってた。どっちどっち、上下ってこと？私30秒。もうちょっと上に見えるってこと？40手前って言ってた。40手前。あ、まだ、あ、洗濯物がモザイク入れて。モザイク、モザイク、バイバイ。バイバイ。あっちから来て。元気ね。河野さんのことね。え、32見えないって言ってたよ。32でしょ。まだ、なんなら32になってないから。ママ。あ、31？ 31。ママ、ママ。あ、この1個下だからね。あ、1個上だから、ね。お吹きになられてるっていう。そう、いや、でも最近ほんとそうなのよね。まあ、それは置いといてもさ、うん。そんな妹のね、特技がね、あのね、ヘッドスパ。そう、あのね、そもそもヘッドスパって何？え？ヘッドスパはあんまりさ、男性だからか知らないんだよね。やってやれ、かなちゃん。かなちゃんやってやれ。かなちゃん、その歯磨きもやってくれるからね。すごい。ここのスポーツ歯磨きしてあげるもん。うん、歯磨き得意だね、かなちゃんね。流血させるっていうね。歯磨き得意だね。かにっきしつこいのは良くないぞ。バイバイ。何がヘッドスパなのかがわからない。こうなんかこういうやつやってくれる。ほら、美容室行ってさ、シャンプー終わった後にたまにちょっと軽くマッサージしてくれる。あれヘッドスパ？あれはヘッドスパ。あれの長いバージョン。長いバージョン。長いバージョンなんだ。その？バナナ。その、何、資格持ってる？はい、ありがとう。補習に行ってきました。
講習に行ってきた。ってことはもうなんかそういうヘッドスパできますみたいな感じで技術を持ってるよね。持ってるってことだよね。ちょっと試していただこう。いいの？でも両方やってる時間ないからどっちか一人にしよう。どっちか一人じゃんけんだな。今回特別にチャッピーのヘッドスパ券をかけた。最初ガチじゃんけん。いくよ。いや俺どうしても勝ちたい。最初はグーじゃんけんぽい。では、はい、お願いします。え、いいのこれ。ちょっと、感想言って。なんか普段やる感じの会話を交えてね。しょ普段やる感じの感想、え、会話を交えてやってチャッピーが。会話しないです。会話しヘッドスパって。ヘッドスパはだってさ、こう寝ちゃうやつじゃんだって。え。ね、かなちゃん、はるちゃんの寝顔かわいい。え、痛くないよ。はるちゃんあれだから、ほんとガチ寝したらほんとデコピンするから。え、ほんとにどう、はるちゃん超気持ちいいでーす。長野随一のヘッドスパなんだ。全然やっ、超気持ちいいでーす。多分やってもらったことないわ、人生です。そんななんか痛くないって。え、全然大丈夫。そんなに、じゃあ、なんじゃろ。ライブの時めちゃくちゃ。え、でもこれ以上強くできるってことだよね。これはやっぱ何が悪いとかわかるの？それで。え、何が悪いっていうのは何だろう。あの、老化してると分かるよ、ね、え、皮膚下がってきてるんだって。老化してますか。なるほどね。結構あるじゃん、そんなの。そうそう、アイコすごい下がってるからね。あ、ほんと嬉しい、よかった。あ、痛え、今どこが痛い、何が痛いの。あ、けどここなんか今ちょっと下がってる。え、そやだーやだー。年齢じゃない。年齢じゃない。え、でもさ、あれじゃない？これやってたらこう上がってくってことでね。そう、ちゃんとやれば。すごいじゃん。そこは痛い。すごいじゃんって言ってる。そこ痛い。そこ痛い。全然平気。あ、そうなんだ。あ、じゃあさ、本当にうまい。気持ちいい。どうしよう。電車で帰るか。めっちゃ気持ちいい。電車で帰るか。いやいや、長野いないでくれ。帰ってきて。長野さん、これさ、やった方がいいよ。じゃんけん負けたですよ。そう、いや、お金払ったら負けてやることはできない。あ、そうなの。ただどうしてもやってくれるっていうんだったら、もうそれは相手のご好意だからやらせていただいたら思えないけど。じゃあカナダに聞こうよ。カナダ、あのお兄さんもやっていい？こうやって飲み飲み。いい？いい？ダメだよ。いい？ダメだよって。ダメだよ。そうだ。ちょっと映して映して。もう若返った。母ちゃん若返った。はい。赤返ってない。ダメだったか。寝たまだ時間大丈夫ですか。え、でも、ま、コーナさん本当料金を発生するけどいいですか。いいよ。あ、オッケー。1分1000円。いいよ、マジで。1分1000円やろ。すごい熱くなって、すごい気持ちいい。すごい気持ちいい。気持ちいいでしょ。やばい、これはいいわ。どう、31歳です。ハゲなさそう。ハゲなさそう。わかるの？ハゲなさそうなの？ハゲます？え、ねえ、ハゲそう、ハゲようとするってこと？ハゲそうな人わかるんだ。ハゲ要素あるのかな？まあ、すごいわ。なんか遺伝的なやつとか。どう、こうのさ。あ、すごい。結構良くない？めちゃめちゃ気持ちいい。でも痛いとか今んとこないから。痛いとかやっちゃってください、先輩。ちょっと言うとおり。あ、けどこの辺はどう？あ、本当に気持ちいいわ。そう、なんでなんで、すごい、よくわかんない。かなちゃん、すごいちゃんと見てて、いい子ちゃん。すごいじゃん、いい子じゃん。寝ちゃうよ、このままじゃ、本当に。痛いとかやってる。やばいじゃん。え、どこだろう。頭痛がってる？あんまり下がってない。下がってない。やっぱ何もストレスないもんね、好きに生きてらっしゃるから。いいな。生きることの悪くたんだけど。ないよね。うらやま。なんだ、全然痛くないです。もう全部が気持ちいいもんね。あ、もう頭皮めっちゃ下がってるって言われたよ、チャッピー。わ、すごい気持ちいいわ。アイコも下がってるよ。でも気持ちよかった。手を離した瞬間が気持ちいいもんね。じわじわしてるもんね。でしょ、うん、ジンジンするよね。ジンジンする。なんですって。いや、気持ちよかった。ありがとうございます。ヘッドクセ、ありがとうございます。ありがとうございます。それでは、はい、はい、せっかくひなたんのご家族に、ね、ご家族、親族に来ていただいたので、ファミリー、ファミリー、したいことがね、うん、あるんですよ、ちょっとね。なになに、ひなたんの秘密を家族に聞いてみたお姉さん、めっちゃカンペ見とるで。カンペがないとね、老眼なのか近い。わかんないんですよ。まじで、こんなちっちゃいからね。秘密って何よ。なんかね、こう、うちらじゃなくてよ、うん、家族
に聞いてみたい。本音をね。じゃあチャンピオンに聞くってことね。そういうこと。気使うよ。はい。それじゃないんだよ。はい。まずは家族、うん、まあお姉ちゃんが、はい、YouTuber になってどう？率直に。率直に私もなりたい。うん出た新色出たんじゃないもう、うちの妹ね、すごい出たがりなの。おいっ子出しますって言っても秒で OK くれたし、あの私の電話はいつですかってめっちゃ聞いてくるよ。やった新色。そんなにあなたに需要はないですよって言ってるんだけど、なんかね、え、今日は何、私何時か撮影なのめっちゃ言うのよ。あ、そうなんだね。結構さ、なんだよね、こうなんか親族が顔さらして名前さらしてみたいので、そうそうそう、普通嫌だじゃん、うん、なんかこう見られるっていうのもちょっとなんかあるけど、うん、ないんだね。もう一緒になりたかったって感じ。乗っかりたい、乗っかりたい。やっぱ素直に応援って気持ちはあるの。あ、違う、応援じゃない、利用したいの。利用したいんだ。姉ちゃん使える、使おうみたいな。だから使えるものは、使えるものは使ったもんね。使えるものはじゃないよ。似てんな、なんか次見せるわ。なるほどね。私よりだからそういうところを、あの貪欲な子、うちの妹はね。じゃあこう YouTube 一緒にやるとしてもいいんで、なんかやってほしい企画みたいなのあったりします。利用されてると思う。姉ちゃんにやってほしいの。お姉ちゃんとやってほしいなってこと。まあ別に YouTube うちらがやる企画でも全然いい。そんなないよね。しないの中で別に好きなこと勝手にやっててほしいけど、私を使ってほしいってことだよね。別に何やってほしいでもないのね。妹は自分だけじゃないけど、私が出れればどんな企画でもいいよって。キャンピーの過ごしないにすればいい。ハネちゃんが乗っ取っちゃうよ。乗っ取っちゃう。俺は二人にあの企画やってほしいもん。オールスター感謝祭でさ、ローションにこうやって上がっていくやつ。二人絶対やれそうじゃん。やれそう。ローションで階段登ってくと上がれそう。鈴木奈々ちゃん頑張ってるんですか。そうそうそう、絶対いけると思うんだよね、2人だったら。しかもガチで落としられそうじゃん、姉妹で。うちらなんでローションで塗れてるんだろう。それは置いといても、そういうなんか体当たりの企画が2人に向いてると思うんだよね。ガチでやってくれそうだから。体当たり、こういうこと言ってくる河野さんどう思う。相当イケてるでしょね。そう、うん、やりたくない。嫌だって。そっか。何やったりとか。今日チャッピー、正直でよ、もう待ち見なくていいから、うん、今日初めて会ったコーンさんのことどう思った。気持ち悪い。もう、ほんと、姉貴と一緒ね。もう姉貴の第一印象とほぼ一緒だから、大体。え、なんでこの人、こんなになるなるしいんだろうって思ったでしょ。うん、近い。まあだからお客さんだと思ってる。あ、距離感が近いよね。たまにいるようなお客さんね。営業、営業、うん、営業だと思って、営業だと思って。2人には子供がいるじゃないですか。はい、子供を YouTuber にしたいですか。YouTuber にはしたくない、別に。 YouTuber にはしたくない。マージャンプロにはなってもいいかなと思う。うち女の子なんでね。あの女の子ほらお仕事いっぱい来るじゃん。まあそうね、男の子のプロよりは、ね、うん、女の子のプロの方が来るかな。だからね、なってもいいかな。私教えたいなと思ってます。マージャンプロはいいけど YouTuber は別に。別になりたいならやってみたらと思うけど、はい、そんなになんかさ、はいはい、こんなにさ、なんか YouTube ってみんながみんながやっていけるもんでもないでしょ。まあセンスみたいなのがね。そうそうそう、人を引きつけるもんがないと。でもかなちゃんもめちゃくちゃ YouTube 見てますもんね。あ、そう、パヒみたい、パヒみたい。今でもさ、キッズのさ、あ、めちゃくちゃめちゃくちゃいっぱいいるからね。しかもちっちゃい子が出てるもんね。そう、ちっちゃい子出てるおもちゃで遊んでる動画が、うん、なんか何が面白いんだろうと思ってたけど、子供たちはずっと見てる。何十万回再生されてる。コウくん、レミちゃんだったりね、そういう子たちがいっぱい見てるから、かなちゃんもね。頑張ろう。あれ、チャッピーはどうなの。やらせて。ママは私 YouTube になります。違うでしょ、ママは子供も出して利用するタイプでしょ。利用するタイプ。お金儲け好きだから、妹も。ああ、妹も好きだから。カナさんが跳ねたら、じゃあ私がやるっていうふうになる。それかも、カナちゃんをどんどん利用する。どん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 ね、カナちゃんもね、頑張ろう。さすが人に気持ち悪いって言うだけあるよね。そうだよね。すごい気持ちが触ってるよね。じゃあ、昔の
愛ちゃんのなんか面白いエピソード的ないい、ね、なんかほらうちらはまだ出会って10年ぐらいしか経ってないから、ね、10年以上前の、まあね、もう20何年一緒だもんね。そうでしょ、そうです、ね、生まれた時から一緒でしょ。だけ絶対生まれた時から面白かったと思うんだよ、うん、マージャンプの日向体育が出来上がる前を知りたいんだよ。そうラッチョ喋んないの、ね、私そう、なんかあんちゃんが喋ったらなんかもうなんか嫌なんだよ、言葉ついちゃうから。言葉に気をつけろ。キャッピーに聞いてる、キャッピーに言葉に気をつけろ。なんでもいい、面白いやつ、面白いやつ、面白いとかぶっ飛んでるとかさ。え、まずさ、お姉ちゃんのこと面白いと思ってるか聞いてよ。いや、喋ったらでもらっていい。面白いから探すんじゃなくて、面白いと思ってる。面白いエピソードを話すだけだから。面白い人がどうかじゃない。いや、面白いと思ってなかったらエピソードになっちゃう。いや、あるから大丈夫だよ。本当？愛は、うん、よくママが言ってたんだけど、うん、まあ、なんでお母さんもそう言ったの。言ってたけど、だけどよく愛は全然お家に帰ってこなかったりとかしてて、うん、それで、なんて言うの、違うけど、全然帰ってこなくて、朝とかも帰ってこないことが多かったんですよ。高校時代とか。高校で帰ってこない。はい。で、そしてママがもう本当スワコに浮いてんじゃねえか、あいつはってよく心配してました。これちょうどその時なんかそういうニュースがあって、スワコに浮いてた。なくなっちゃった。なんかそういう話が事件があって、ママがよく心配してました。で、ママも相当肝座ってる感じだよね。あ、娘か。あのね、電話は鳴らないのよ。帰ってこいとかの電話は鳴らないの。コナンの連絡。基本的に自由にしてもらったの。そう、伸び伸び生きさせてもらってて、うん、屋外が好きだったんだろうね。うん、なるほどね。それはもう昔からなんだね。そうそう、外出たいタイプ。ごめんなさい。いやでも本当に気をつけて。本当気をつけて。アウトドアのタイプだった。そうそう、いい方だね。あ、ね、あ、そうじゃん、そうそう、かなちゃん、かなちゃん今回もね、ちょっと待って待って、言ってる、かなちゃん、はい、かなちゃん今回も頑張って動画に出てくれたのでおもちゃあげたいと思います。大きい、大きいのも出しちゃってます。やっぱり3個、4個、4個大きいのですね。そうなんですか。はい、はい、はい、今回も動画ありがとう、ありがとう。これ2年ぐらいかかんない、これ。あ、いや、早い、早い、あ、すごい早い、すごい早いじゃん。あ、すごい早い、あ、すごい、じゃじゃーん。ということで、今回は柔らかおままごとサクッとモーニングセット。おままごとじゃん。そう、おままごと、もうね、尋常じゃないくらいパーシー買いました、おばちゃんが。もうパーシー以外に目を向けていただきたいということで。確かにパーシーいっぱいあった。一体ではなかった。そう、ね、うん、だから今回はこれ、かんなちゃん開けてみて。はい、はい、じゃあこれ、やべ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 みたいになって。かわいい、かわいい。じゃあこっち、こっち、こっちよ、置いてごらん、これ、パン置いて、置いて、はい、ここ、せーの、ズキパーシュー。じゃあ、帰ってごらん、ここ置いて、逆だ、逆だ。どうしても逆。はい、せーの、はい、おー、あー、いや、NHK の仕事これじゃないの、これ。すごいね。おー、何この癒される動画。おー、上手、綺麗だ。じゃあこっちもやってごらん、ここ、に素敵なプレゼントが届いたところで、うちの妹にはないんですか？でも笑ったもう僕のスマイルだけでもうね十分だった。プライスです。プライスですということで、まあ次回もねできれば出ていただきたいなと思ってますけどね。今日のプレゼントは次回参加券。あ、やった。次回アイコがいない時の企画に出てもらうからね。ただギャランティーじゃなんか結構あるらしい。それはもう俺のは言えない。俺のプラスをね、上乗せするわ。言いましたよこれ。
違いね。すごいね。なんかチークっぽいね。え？チーク。ね。でも頭良くなりそうでしょ。なりそうなりそう。ケンちゃんすごいじゃん、できるの。私今回お家までね貸していただいて。そうだよ。本当にありがとうございます。なんと全然気持ち悪いって言われても全然それなら。気持ち悪い。眠ってる。そう。すごい眠ってる。やだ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 。気持ち悪いでしょ。締めてもらっていい。じゃあ弱そうな私が締めますね。やだ、ね、眠ってる。やだやだ。というわけで今回はひなたんの家族にひなたんの秘密を聞いてみました、はい、ということでうちらはそろそろね、旅館内と。そう、楽しい長野の旅でしたね、はい、今までありがとうございました今まではいい、言い方が悪い、言い方がかなちゃんもバイバイ、はい、ありがとうございますよ。よいしょ、あ、ダメですね。はい、みんなに言ってチャッピーもかなちゃんもありがとう、本当にね。はい、それでは皆さんで動画ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ツイッターもフォローしてね。それじゃあまたねバイバーイ。かんちゃんバイバイして。バイバイして。かんちゃんバイバイ。